霊界通信小桜姫物語浅野朝風呂千代52滝の白龍。たった一人でそんな山奥の滝壺のへりに暮らすことになって寂しくはなかったかとおっしゃるか。ちっとも寂しいだの、気味が悪いだのということはございませぬ。そんな気持ちに襲われるのは死んでから間のない何もわからぬ自分のこと。少しこちらで修行が積んでまいりますと、自分の身辺はいつも神様のありがたいお力に守られているような感じがして、どこに行っても安心しておられるのでございます。しかも今度の私の修行場は山の修行場よりも一段格の高い上地で、そこには大層お立派な一体の龍神様が静まっておられたのでした。ある時、私が一心に統一の修行をしておりますと、誰か後ろの方で私の名を呼ぶ者があるのです。指導役のおじいさんかしら。そう思ってふと振り返ってみると、そこには60前後と見える優れて品の良い凛々しいお顔の白衣の老人が黒っぽい靴を履いて佇んでいました。私は一目見て、これはきっと尊い神様だと悟り、丁寧にご挨拶をいたしました。それがつまりこの滝の白龍様なのでございました。わしは古くからこの滝を預かっている年寄りの龍神社が、この度縁あってそなたを手元に預かることになって、甚だ喜ばしい。一度そなたに会っておこうと思って、今日はわざわざ年寄りの姿に化けて出てまいった。人間と話をするのに流体ではちと映りが悪いのでな。そう言って私の顔を見て微笑まれました。私はこんな立派な神様が時々姿を現して親切に教えてくださるかと思うと、形気ないやら心強いやら、おのずと涙がにじみ出ました。これからは何卒吉名にご指導くださいますよう。わしの力に及ぶことなら何なりと申し出るがよい。すでに竜宮会からもそなたのためによく取り計らえとのお指図じゃ。遠慮なく聞きたいことを聞いてもらいたい。親身になっていろいろと優しく言われますので、私の方でもすっかり安心してもったいないとは思いつつも、いつしか懇意なおじさまとでも滞在しているような。大層ぶしつけなことを伺いますが、あなた様はよほど長くここにお住まいでございますか？さあ、人間界の年数に直したら何年くらいになろうかな。と、老龍神はニコニコしながら、少なく見積もっても3万年ぐらいにはなるであろうかな。3万年と、私はびっくりして、その間には随分いろいろの変わった事件が起こったでございましょう。もともとこちらの世界のことであるから、様で変わったことも起こらぬ。最初ここへ参った時に青黒かったわしの体が、いつの間にか白く変わったくらいのものじゃ。そのうちわしの本当の姿をそなたに見せてあげるとしよう。それはいつでございましょうか。ただいますぐに拝ましていただきとう存じまするが。いや、すぐというわけには参らぬ。そなたの修行がもう少し積んで、これならばと思われる時に見せるとしよう。その時はそんな話をしただけでお別れしましたが、私としては一時も早くこの滝の龍神様の本体を拝みたいばかりに、それからというものは一心不乱に精神統一の修行を続けました。また場所が場所だけに、近頃の統一状態は以前よりもずっと深く、ずっと混じりなくなったように自分にも感じられました。それからどれくらい経った時でございましょうか。ある日にわかに私の目の前に一同の光明がさながら洪水のようにどっと押し寄せてまいりました。
一旦ははっと驚きましたが、それが何かのお知らせであろうと気がついて心を落ち着けますと、続いて滝の方向に当たって耳が潰れるばかりの異様の物音が響きます。私は直ちに統一をやめて、急いで滝壺の上に走りでみますと、果たしてそこには一体の白龍。乱々と輝く両眼、すっくと溶き出された二本の大きな角、白金を欺く鱗、矛を植えたようなたくさんの牙。胴の周りは2尺ぐらい。身の丈は3間余り。そういった大きな神々しいお姿がどっと落ちくる。しぶきを全身に浴びつつ、いかにも悠々たる態度で岩角を伝わって上へ上へとよじ登って行かれる。目の当たり、こうした荘厳無比のありさまに接した私は、感極まりて言葉もいでず、覚えず両手を合わせて、その場に立ち尽くしたことでございました。私は前にも幾度か流体を目撃しておりますが、この時ほど短く見、この時ほど立派なお姿を拝んだことはございませぬ。その時のありさまは、とても私の拙い言葉で尽くすことはできませぬ。どうぞしかるべくお察しをお願いします。